こんばんは、入山明子です。5月4日火曜日、入山明子のつれづれ日記。今日は午前中から一件狭山市内で打ち合わせを済ませ、その後は鶴ヶ島に向かいました。平素から大変応援をいただく鋼船団施設応援隊の皆様から、涌井社長を忍ぶ会計画したいとお申し出があり、今日は皆様と共にありし日の涌井社長との思い出を、それぞれの方が口に出して教えてくださって、改めて涌井社長の存在の大きさと、お一人お一人の皆様に思いを届けてくださっていたんだなぁと、感謝の気持ちでいっぱいになりました。たくさんの思い出の写真をご用意くださったり、お花を飾ってくださったり、涌井社長が何度もご一緒してくださった鶴ヶ島の講演会のお店、かき焼き沼田さんで窓を全部開放しながら、密を避けながら、皆様と一緒に涌井社長を忍ばせていただきました。まだまだ感染の拡大が懸念される今、大人数での集まっての忍ぶ会というのができませんが、密を避けながら、本日も人数を制限した上で、素敵な時間をご一緒することができました。思いは尽きません。そして思い出を話していると、私も涙して、そして本日は男泣きしてくださる皆様の様子も見て、ありがたいなという気持ちと、これからもしっかり頑張っていこうというやる気をたくさん頂戴しました。明日からもしっかりと前を向いて歩いていきます。それではまた明日、おやすみなさい。